それでは、役に分かれて音読をお願いいたします。しては男性。脇と連れは女性。渋滞は男性、女性、ご一緒にお願いいたします。それでは、女性からお願いいたします。屋島も同じ大きみの、屋島も同じ大きみの、三日目の春ぞののけき。そもそもこれは、亀山の院に仕え奉る臣下なり。我この度、丹後の国、癖の都に参り、すでに下向道なれば、これより若杉にかかり、津田の入り江、青葉の乗せの山々をも一見し、それより都に帰らばやと存じ候。花の名も、白玉椿八千代を経て、白玉椿八千代を経て、緑に変える空なれや、春の乗せの山続く、青葉の木陰分けすぎて、くもじの末のほどもなく、都に近き丹波寺や、氷室山にも月みけり、氷室山にも月みけり、急ぎ候ほどに、丹波の国、氷室山に着いて候。このところの人を待ち、氷室の言われをも詳しく尋ねばやと存じ候。もっともしかる病候。氷室も凛、春も末なる山影や、花の雪夜も厚む乱。見た目に立てる松影や、冬の景色を残す乱。それ一気開け濡れば、天下は皆春なれども、松は常磐の色添えて、緑に続く氷室山も、谷風はまだ音さえて、氷に残る水音の、雨も静かに雪落ちて、下に豊年を見する御代の、御月の道もすぐなるべし、国土豊かに栄ゆくや、千歳の山も近かりき、変わらぬや、氷室の山の深緑、氷室の山の深緑、春の景色はありながら、この谷影は小僧のまま、御冬の雪を集め置き、霜の沖縄の年々に、氷室の御月守るなり、氷室の御月守るなり。いかにこれなる老人に尋ぬべきことの候。こなたのことにて候か、何事を御尋ね候ぞ。おことはこの氷室守にてあるか。三蔵楼、氷室守にて候。さても年々に、ささぐる日のものの具を、拝みは奉れども、在所を見ることは今初めなり。さてさて、いかなる構えにより、春夏まで氷の消えざる言われ、詳しく申し候らえ。昔みかりの荒野に、一村の森の死体をありしに、頃は皆月半ばなるに、寒風如意のたもとに移りて、さながら冬野のみゆきのごとし、怪しみたまいごらんずれば、一人の老を、雪氷を矢のうちにたたえたり、かの翁申すよう、それ戦火には、季節降雪とて薬の雪あり、沖縄も核のごとしとて、氷を愚後に備えしより、日の者の愚後始まりて候。言われを聞けば面白や、
さてさて、氷室の大小大小、城代よりも国々に、あまた変わりてありしようものを。まずは、仁徳天皇の行に、大和の国、柘植の氷室より、備え染めにし日のものなり。またその後は山陰の、雪もあられもさえ続く、頼りの風を松が咲き。北山陰も氷室なりしよう。またこの国に所を移して、三谷もさえけく国風歓喜も、頼りありとて今までも、松代長久の日の愚語のため、丹波の国、桑田の氷に、氷室を定め申すなり。元気に沖縄の申すごとく、山も所も小深き影の、日陰も刺さぬ三谷なれば、春夏までも雪氷の、冷えぬもまたは、いや、ところによりて氷の消えぬと受けたまわるは、君の意向もなきに似たり。花だ世の常の雪氷は、人世の間にも年こゆれば、春立つ風には消えるものを、されば歌にも、つらい雪が、袖ひじて、結びし水の凍れるを、結びし水の凍れるを、春立つ今日の風や特乱と読みたれば、世の間に来たる春にだに、氷は消える習いなり。ましてや春過ぎ夏たけて、早水月になるまでも、消えぬ雪の薄氷、愚語の力にあらでは、いかでか残る雪ならん、いかでか残る雪ならん。それ天地人の三歳にも、君をもって主とし、三界万物の出生、すなわち王子の音読なり。高と長く固く、低と遥かに盛んなり、仏日光ますますにして、法輪常に天ぜり、陽徳折を耕えずして、うろ創設の時を得たり、夏の日になるまで消えぬ冬氷、春立つ風や、よぎて膨らん。下に耐えなれや、万物時にありながら、君の恵みの色添えて、都の他の北山に、継ぐや葉山の枝茂み、このもかのもの下水に、集むる雪の氷室山。土も木も大君の、御陰にいかで盛るべき。義に耐えながら、身の技の、浮世の数にありながら、三月にも取りわきて、なお鎌照らす日のものや、他にも異なる捧げ物、栄冠持って華々しき、玉体を拝するも、三月を運ぶゆえとかや。しかれば年たつ初春の、初音の今日の玉ばわき、手に取るからに揺らぐ玉の、浮きなさびたる山陰の、小僧のままにて降り続く、雪のしずりをかき集めて、この下水にかき入れて、氷を重ね、雪を積みて、待ち折れば春過ぎて、早夏山になりぬれば、糸と氷室の構えして、立ち去ることも夏影の、
水にも住める氷室もり。夏頃もなれども袖さゆる景色なりけり。下に耐えなりや日のものの。下に耐えなりや日のものの。三月の道もすぐにある。都にいざや帰らん。しばらく待たせたもうべし。とても三度のおついでに、今宵の日の三月、そのおる祭りご覧ぜよ。そもや日月の祭りとはいかなることにあるやらん。人こそ知らねえこの山の、三人牧神の、氷室を守護し立て祭り、毎夜に人事あるなりと。いいも会えねば山暮れて、寒風小生に声立て、時ならぬ雪は降り落ち、山下草木おしなめて、氷を敷きて瑠璃壇になると思えば氷室森の、白氷を踏むと見えて、室のうちに入りに行けり、氷室のうちに入りに行けり。ここで中入りとなりました。お狂言は飛ばしまして、後の額に引かれてからまた音読をお願いいたします。はい。額に引かれて小鳥その、舞の袖こそゆるぐなれ。変わらぬや氷室の山の深緑、雪をめぐらす舞の袖かな。曇りなき御代の光も天照らす、氷室の御月そのおなり。備えよや、備えよや、さも潔き皆そこの潔。長じてはまた岩尾の影より、山下も振動し、天地も動きて、寒風しきりに肝を鼓めて、愚連大愚連の氷をいただく氷室の身体、さえ輝きてぞ現れたる。国風水軒さえ凍りて、国風水軒さえ凍りて、月も輝く氷の表、万境を映す鏡のごとく、青嵐梢を吹き払って、影も小深き谷の途に、雪はしぶき、あられは横切りて、弱もる水もさざれ石の、不快の氷に閉じつけらるるを、引き離し引き離し、浮かみいでたる氷室の神風、あらさむや、冷ややかや。かしこき君のみつきなれや。かしこき君のみつきなれや。波をおさむるも氷。水をしずむるも氷の日に添え、月に行き。年を待ちたる日のものの備え。備えたまえや、備えたまえと、うねめの舞の。雪をめぐらすおみごろもの、たもとに添えてうすごおりを、くだくなくだくな、とかすなとかすなと、ひむろの神は氷をしごし、日陰を隔て寒水を注ぎ、清風を吹かして花の都へ雪を分け、雲をしのぎてきた山の、諏訪や都も見えたり見えたり、急げや急げ日のものを、そのぼるところもおたぎの氷、ささぐる愚語も日のもとの君に、みつきものこそめでたけれ。